世界の皆さんこんにちは、ヒカリウムです。でここはですね、東京都多摩市の桜ヶ丘公園のところになりますが、今回はこの桜ヶ丘公園の桜の動画を撮りに来ていますね。で、前と前のパートではここの公園に必要口のところから入って、ずっとこの大谷戸の谷を通って、お花見広場のところを通って、この辺りの桜を見てもらいました。で、空の桜が咲いていたのが良かったですね。それで2番目のパートではこの道をずっと通っていきながら、蓮光寺公園の桜とか見てもらって、でここの道をずっと行って、ここまで来たわけですね。で今回のパートではここの道をずっと行って、ここ旧多摩成績記念館のところまで行って桜を撮ろう、そういう感じですね。でその後はここのところからずっと、ここのところからずっと歩いて行って、ここの夕日の丘の桜とかも撮ればいいかなという感じです。ということで行きましょう。で桜ヶ丘公園に来て桜の動画を撮りに来てるので、桜が咲いていなかったら泣いちゃいますよということで、桜が咲いているんで一安心ですかねということですよ。マジで。で向こうの方に成績桜ヶ丘方向の景色が広がっていますが、曇っていて、なんか秩父の山とかは見えませんね。でここから見る景色の看板、ここから見る景色の看板がありますが、いまいちはっきり見えませんということで、でここはこんな感じで桜が咲いていますよーと。それでですね、桜ヶ丘公園は成績桜ヶ丘駅の近くにあって、東京都多摩市のほぼ中央部を占めるような、そういう広大な公園なんですが、この桜ヶ丘公園には明治天皇に関連するものがいくつもあります。でこれから向かおうとしている旧成績記念館は、その明治天皇を記念して建てられた記念館ですね。それでここのところにはああいう石碑がありますが、この石碑は明治天皇の小野立書というものがあります。明治天皇の小野立書という石碑がありますね。でですね、成績桜ヶ丘の成績は何を表すかというと、天皇が行幸した場所ということで、明治天皇が行幸したことにちなんで、成績桜ヶ丘というふうに地名が付けられたと、そういう由来があるわけですね。でここをずっと行くと旧成績記念館がありますということです。この辺は蓮光寺という町名で、桜ヶ丘公園の一角には蓮光寺の言われの記した記念碑がありましたね。旧多摩成績記念館、この先230m ということで、あの辺も桜が咲いています。まあ時期的になんか満開じゃないような気もしますが、こんだけ咲いてれば同じですかね。どっちに転んでも桜の動画を撮りに来て桜が咲いていませんでしたっていう、そういう手たらくに、そういう手たらくになるのに比べれば何倍も増したもんで、桜の動画を撮りに来たのに桜が咲いてなかったら、やいやいですよ。まったくもって。やいやいとか言ってね。まあ、やいやいというのは静岡の方言らしいですが、で、ここは明治天皇御製昭憲
皇太后御下碑というものがあるそうで、あそこにでっかい石板がありますが、あれは明治天皇の御製碑ということで、ここに考察がありんす。明治天皇御製春の半頃山深く狩りし蹴る折に、うぐいすの鳴くを聞いてということで、明治天皇昭憲皇太后御下御狩り場より帰らせたまい蹴る光場行きということをとか入っていると、そうですね、うん、まあいろいろと書いている石ということですね。明治天皇と昭憲皇太后ので、これは明治100年記念抜きということで、ここにあるのが明治100年記念抜きということですね。ここも桜が咲いていますね。ここも桜が咲いていますと。で、ここにも何か石碑がありますが、この石碑は何の石碑でしょうか。カニは緊張マットですとか言って、うん、とにかくいつ来たら桜が満開なのかがよくわからないので、半分当てずっぽうで来れるときに来るしかないという、そんな感じですか。全くもって、まあでも去年来た時はもうちょっと時期的に遅かったんですよね。なもんで全然桜の時期を逃していたんで、まあ時期的にちょい早い感じがしますが、一応こうやって桜の花が咲いてるのが取れてるから、まあ良かったかなという感じですかね。うん、本当に桜の動画を撮りに来て桜が咲いている方はいやいやいなので、うん、で、あそこにトイレがあってということで、この桜ヶ丘公園は結構広大で、多摩市のほぼ中心部分にドーンとある山をそのまま使ってる公園なんで、かなり広いです。うん、で今見てもらってる建物が旧聖蹟記念館ですね。旧多摩聖蹟記念館ということで、午前10時から午後4時までということで、もう4時過ぎてるので閉館してますねということですよ。まあどの道記念館の中の様子とかは撮影できないから中に入れないんですけどね。あ、でもここの桜はいい感じで咲いてるな。ここにある建物は御賢堂という建物で、蜂の巣があるそうですね。怖い怖いということで、これもなんか立派な石碑があります。何の石
きでしょうか。これが旧多摩成績記念館で、今現在は時間が過ぎたので閉まってますね。そっか、月曜は閉館なのか。どっちみち今日は月曜日だ。はんで向こうら辺は桜が咲いてますね。うん、桜が咲いててよかったですよ、やっぱり。本当にしろ今回は桜が主役の動画を撮る目的で来ているので、桜が咲いていない、咲いていてくれないことには何しに来たのか分かりませんということで。ここあたりはほぼ満開ですかね。あそこもなんかの記念碑ありますね。これも明治天皇関係の記念碑ですね。明治天皇がどのこのと書いてますと。さてと、このパートはこんな感じにしますか。あとは、このパートはこんな感じですかね。ということでこのパートはこの辺で終わりにしましょう。ではでは。